元気なんだ。あ、そうです。充電で動いてます。200ボルトですか、充電は。いや、100ボルトで。100ボルトやろ。あ、すいません。家庭用の100ボルトで。100ボルトじゃでも結構時間かかるんですよね。充電自体は、5時間ぐらいかかるんですけど。あ、5時間。はい。でも、1時間あれば、60%、70% まで回復しますので。あ、100ボルトで。はい。この充電器。あ、それ充電器なんですか。へー、はい、こういうんだ。はい、普通に。ああ、軽トラでも乗せられるように。そうですね、350以内ぐらい。短い時間で結構できちゃうんですね。なんか自動車のように200ボルトのあれを作んなくちゃいけないかと思った。ソケット国内に展示しても 30E っていうやつが、ええ、あちらは急速充電用に200ボルトで充電できるようにしてあるんですけど、これはまあ価格が小さいから、この100ボルトのこのバッテリーで使える。でこのバッテリー自体がホンダさんでもうすでに2輪で使ってるバッテリー、そのまま共通で使ってますので、それと同じものを使って今こっちホンダさんと一緒に、なるほど、共同開発をしていくと。もうエンジン音しませんからね、当たり前だけど。もうモーターの音だけ。今これモーターの音してんですか。今一番回転の音してるんですよ。ああ、この音ですか。これが今来る。これ1回の充電で結構な時間は使えますか。稼働時間ですか。フル稼働してずっと作業しっぱなしで3時間弱。あ、そんなに。じゃあもう本当ちょっとした工事には全然問題ないんですね。作業でずっと使いっぱなしってあまりないですからね。作業自体でいったら5時間ぐらいの仕事の間を使うことができますから、そこに昼休みちょこっと不安でしたら充電すればいいし、なんなら予備のバッテリーさえあれば。そうですね、そうだ、予備のバッテリーを積んでいけるだけですからね。はい、ありがとうございました。